Thank you.
Thank you.
それはお前が一番分かってることだろ、オリン。オリン、お前のことだよ、ハヤト。奏者としての極印を持つもの。あるだね、印がさ。俺はお前をずっと監視してたんだよ。嘘だ。じゃあ今までのことは、僕はお前を友達だと思って、だからお前を守るんだって。守るだと。ヒロコも守れなかった。そのことを俺に言う勇気さえなかったのにか。ヒロコはお前が好きだった。俺はお前のことが。そしてそのヒロコを殺したのはお前だ、オリン。
守れ！アヤト、お前は遠からず人ではいられなくなる。人を捨てる時が来る。俺はそのお前を見届ける。見届けてやる。
あなた誰？
は無から何も作れない。人は何かにすがらなければ何もできない。人は神ではありませんからね。あれがリリンの希望ですか。わかっていますよ。そのために僕は今ここにいるわけですから。行くよ、アダムの分身、そしてリリンのしもべ。
始めにはアダムに帰らねばならないのだ。人を呼び出してまで。違う。あ、リリス。そうか。そういうことか、リリ。待っていたよ、シンジ君。カオル君！エヴァシリーズ、アダムより生まれし人間にとって意味できそうだ。それを利用してまで生き延びようとするけど、僕にはわからない。カオル君、やめてよ！どうしたらよ！エヴァは僕と同じ体でできている。僕もアダムより生まれし者だからね。魂さえなければ同化できるさ。この2号機の魂は今自ら閉じこもっているから。その攻撃じゃ僕には効かないよ。そう、君たちリリンはそう呼んでいるね。何人にも侵されざる聖なる領域、心の光。リリンも分かっているんだろう。 AT フィールドは誰もが持っている心の壁だということを。そんなの分からないよ、カオル君。Thank you.
イ仕掛けの神か。さあ歌うがいい。禁じられた君の歌を。さあ君の歌で僕の心を潤してくれ。ダメだよそれじゃ。
私はいつでも OK だ。チャージ完了。バレル展開。セーフティー解除。やれ。了解。これで決めるわ。ケルベレイドマスが現実なんだ。目を背けちゃいけない。結末は、いや、予想。あなたの動きはワンパターンなのよ。僕には効かないよ。それが知恵というものだからね。僕には効かないよ。そうか、届かないんだね。
ティフィールド、君たちはそう呼んでいるね。結末は、いや、予想。それじゃ話になんないって。負けない。